ちは。アクサネさん、こんにちは。これは何ですか？カメラですね。カメラですか？本当？本当にびっくりした。皆さん、こんにちは。私はアクサナです。私はメリです。今日はちょっと寒いですが、私たちはビデオを撮っています。今日はタタルの人形劇場エキヤトについて紹介したいと思います。エキヤトはタタルの人形劇場です。ロシアで一番古い劇場です。エキヤトは1934年に建てられました。エキヤトはタタル語です。日本で童話という意味です。人形劇場はペテレブルクスカヤ通りにあります。エキヤトはとても大きい劇場で350席あります。この有名なところはおとぎ話の人形の城みたいです。劇場はオリエンタルスタイルで建てられました。多彩な窓や素敵な柱を見ることができます。建物の真ん中に大きな時計があります。この時計は子供の時計みたいです。入り口の前に小さな惑星に立つ小さな王子の彫刻があります。子供たちはこの劇場が大好きです。おとぎ話を見に劇場を訪れます。人形劇場はとても綺麗なところですから、夜に見なければならない美しい建物です。皆さん、子供と一緒に行ってみてください。さようなら。